池田由美のリファンタルフォーライフ。時刻は10時30分を回りました。皆さんおはようございます。池田由美のリファーラルフォーライフのお時間となりました。今週もお聞きいただきましてありがとうございます。この番組は面白いを形にの AI プランニングと壮大なビジネスと雄大な人生をつかむ起業家コミュニティを創造するアセンティブジャパンの提供でお届けしています。パーソナリティは年収を月収にする億超え起業家を輩出しているビジネスコーチ、リファーラルマーケティングコンサル池田愛美です。この番組はリファーラル紹介を通じてビジネスや人生をより豊かにしたい方にお役に立つ情報やとっておきの素敵なビジネスパーソンをご紹介する番組です。双方向でお伝えしていきたいと思っております。番組では皆さんのメッセージ、ご要望、ご質問どんどん募集しております。メールアドレスは797@fmkino1.com 797@fmkino1.com までお願いいたします。スマートフォンでもお聞きいただくことができます。ツイキャスやリツラジで配信してます。FM ギノワンを検索して、ぜひアプリケーションをご覧いただきながらお聞きくださいね。ツイキャスからのコメントもお待ちしております。はい、ということで、今週も皆さんお聞きいただきましてありがとうございます。6月半ばということなんですけども、いやー、なんかね、ここのところジメジメしてね、めちゃめちゃ東京は暑いんですよね。今日もね晴れていますが、地元埼玉県草加市からお届けしてますが、晴れていて、でもね風も何もないからね、もわーっとする感じ。まなみさん、今日の沖縄の天気いかがですか？はい、沖縄は晴れてはないんですけど、でも雨も降ってなくて、すごいどんよりとした雲がすごい空にある感じです。本当だ。ツイキャスご覧いただいてる方はね、見えるかな、ね、FM ギノワさんのスタジオの窓からだと、なんかそうね、どんよりっていう感じですね。でも画面で見るとちょっとなんか天気良さそうに見えますね。でもなんか雲がねちょっと下がっていくような感じに見えます。そうなんですよ。なんかね、こう梅雨に入ったんだかどうだかっていう感じですけどね、はい、でも連日ちょっと気温がもう上がってきて30度とかになっているので、もうなんかね、我が家の毛皮を着たピーチちゃんはね、もうちょっとぐてってしてますね。今年の夏はどんな時間だろうって感じですね。ね、今からもう30度って言ったら、ね、夏はどうなるんだろうって感じですよね。本当ですよ。はい、早速コメントありがとうございます。まなみさんお願いします。はい、高穂さんからたくさん来てますね。はい、あゆみさん、まなみさん、おはようございます。おはようございます。なんと沖縄県のダム全体で 100% この貯水率貯水率ね、はい、毎週ご報告ありがとうございます。 100% になりました。ありがとうございます。よかった。はい、まあ、そんな高坊さんは東京にいらっしゃるんですけど、東京はジメジメしてるねということで、はい、うん、ね、やっぱ湿気を帯びてるんですね。そうですね。はい、毎日が有給休暇中なので笑えますよということで。すごい、50日くらい発生してたらしいです、有給が。おー、すごい、50日ってすごいですね。50日未消化だったんですね。はい、すごい。まあ、着々とそれでね、沖縄に戻られる、ね、されていらっしゃると思うんです。はい、まあ、この間もね、お話ししたんですけど、毎週のようにこうリスナーさんがご報告いただくので、どんな生活をしてるか、ね、分かるっていうのが、親戚みたいな感じですよね、本当に。ね、本当、ラジオはね、双方向のね、コミュニケーションツールだって、うん、いつもね、こう、お世話になってる、このラジオにもねご紹介いただいた、はい、新里さんが一番最初におっしゃってたの、私すごい印象的で、本当にねコミュニケーション取れるのって嬉しいなって思います。ね、面白いですね。高本さん、実際沖縄にはいつ頃戻られるんでしょうか。ぜひコメントお待ちしております。はい、お待ちしております。ね、今日お聞きいただいてる皆さんもちょっとね各地で お聞きいただいて、お天気が優れないところもあるでしょうし、暑くなってるところもあるでしょうし、もうここのところ急にね暑いから、この時期ってねやっぱエアコンの買い替えとか、コストとか、は
すごい多いみたいですね。ねえ、今からみたいな感じですよね。ああ、今のうちに。例に漏れずですね。私の実家の、父の部屋のエアコンが壊れてしまったらしく、もう毎日寝苦しくて寝苦しくて、でもその修理をお願いし、まあ、修理で済むのか、ね、買い替えなのか、ちょっと全然見当もつかなくて、まずちょっと見に来ていただいたんですけど、そこから修理、結局修理になったんです。部品交換か、たんですけど、そこまでに10日ぐらいかかったんですよ。部品交換まで、そう、部品交換まで。だからもうそのパンもすごい熱かったみたいわで。ねえ、もう一斉に皆さんエアコンとか使い始めて、そう、なんかこうトラブルもね、増えてる時期で、エアコン屋さんとか電気屋さんが今一番忙しい時期なんですね。ねえ、そっうん。か。ね、面白いですね。なんかが壊れると、立て続けにね、いろいろ壊れるとかってじゃないですか。そう。ありますね。去年はね、やっぱエアコンうち2つ壊れて、冷蔵庫も壊れたんですよ。続いちゃった。そうなんですよ。だからなんか去年のね、今頃って、すごい、冷えたものが飲めないとか、ちょっと 冷えた風を浴びれ浴ないびれとない。これ暑い 時期にはすごい そうそう。苦しい。去年のだったんで、なんか思い出して、でも今のところ父のエアコンだけが、調子悪くて、ちょっと他はね、なんとか耐え忍んでほしいなと思います。そうですはね あんまりね、連鎖しすぎてもちょっとい。そうなんで今すよ度困っね。ちゃいますからね。はい。先週からね、ずっとお伝えしてますけれども、今月はなんと私のね、お誕生日ということで、御年50とごちゃになりまして、ゴーキャゴンペーーゴー世代ンですね。絶好調でいきたいと思ってるんですけれど も、先週からですね、そのプレゼントキャンペーンをしておりまして、冬向きのワンさんの方でも告知させていただいたり、あとは、LINE でもね、共有していただいたおかげで、なんとね、FM 機能でこの番組をお聞きいただいている方から、ご応募をたくさんいただいております。皆ん、今回はですね、そのプレゼントとして、皆さんがね、元気になるようなものを、ゴーゴーってね、言っていただけるようなものがいいなって思ってたんですけど、その時にちょうどタイミングよくですね、私の、メンターって言いますか、ビジネスの師匠なんですけども、先生が、本を出版されて、ちょうど本日、6月17日が、発売日なんですよね。それに合わせて、この本をプレゼントさせていただこうというふうに思っています。で、なんと私の手元にもですね、が届きました。現は物ですね。い。捨てられた僕と、母猫と奇跡っていうね、長山哲先生の15冊目の著書を皆さんにプレゼントさせていただいてます。で、なんでね、この本をプレゼントしようかなって思ったかっていうと、皆さん今ね、こうお仕事いろいろしてたり、日常生活の中でもいろんなストレスを抱えてたり、それをこう発散させる場所とかっていうのもなかなかないんじゃないかなって思うんですよね。うん、で、この番組聞いていただいて、なんか元気出たとかね、ストレス発散してますっていう方はね、嬉しいんですけれども、でも、なかなか大人になると、こう自分の感情をそのままボーンと出すって、なかなか難しいんですよね。で、そんな中で、この本は、先生ご自身がですね、うつ病になってしまって、自殺未遂までして、離婚を経験されたり、そんな人生どん底から這い上がる。で、そんな時にずっと寄り添ってくれた、保護猫だった、1匹の猫ちゃんとの出会いが先生の人生を変えてくれたという、リアルな先生の実体験をもとにした小説なんですね。もう14年もね、ずっと連れ添った愛猫ちゃんが、最後まで見とって、一緒に暮らしたストーリーなんですけど、この猫ちゃんのいてくれたおかげで、先生は今やね、億万長者という、ちょっともうステージの、すごい高いところに、上がっていらっしゃったということなんですけど、
まあ、そのストーリーがですね、こう、まあ、やっぱね、動物を飼ってる方は皆さんそうだと思うんですけど、まあ、このストーリーはね、先生の愛猫のペコちゃんが、登場なんですけど、私もね、子供の頃猫をうちにも飼ってましたし、まあ、今もね、ピーチちゃんがいますねえ、いまし、すし。で、仙台犬のハッピーくんが亡くなった時とね、なんかね、オーバーラップしちゃってね、もう、昨日の夜、もうね、ボロボロ涙が出てきちゃって、なので、動物飼ってらっしゃる方、ちょっと寄り添ってくれる、ペットちゃんたちと、ことを思いながら、この本、ぜひ読んでいただけたらなというふうに思っております。これね、泣くっていうことが実はすごくいいことなんですよね。ね、なんかよく聞きますよね。辛い時とかね、悲しい時とか、大人になるとなんかこう、涙見せたらかっこ悪いとか、ぐっとこらえちゃおうとか、なんかあるけど、でもやっぱこの泣くってね、一つのね、生理現象でもありますし、まあ、感情とともにこう、外にいろいろ出すっていうのがね、すごく大事で、泣くとすっきりしちゃうっていうこともね、ありますよね。なので、こう、しくしく泣くんじゃなくて、なんかね、どんどん泣いていただきたいなって。声を出してみたい そうそう。なので、カフェとかね、電車の中で読むことはちょっとおすすめしません。この本は。そうそう。お家で一人、ね、バスタオルを抱えながら 読んでいただきたいなって思ってます。たかぞここささん。んからね、涙の数だけ強くなれますよねっていうコメントが来てまねえ、す。こんな歌がありましあたりますね。ね。だからその歌も思い浮かべながら そうね、いろんそなことをちょっとオーバーラップしながらう。読んでいくと、もうさらに涙が出てくるでしょうね。本当。でね、これ実はですね、もちろんこの先生の本をご紹介したいとかって、あとは皆さんにね、元気になってほしいとか、こう、全部こう、外に出して、ね、破産させてっていう気持ちもあるんですけど、もちろん。で、ゴーゴーキャンペーンなので、まあ、それで絶好調になっていただきたいっていうのは当然あるんですけど、実はですね、今回この、船上先生って、まあ、15冊目の本になるんですけど、でね、今まで商業出版されてらっしゃるんですね。つまり、出版会社さんが全部費用負担をして、本を世の中に出してくださってるんですよ。で、制作から販売とか、あと本屋さんへの配送だったりとか、まあ、いろんなことにコストがかかるわけですけれども、全部それ出版会社さん持ちでやってくれるっていうのは、なかなかハードル高いんですよね。で、世の中で自分の本を出したいって思ってらっしゃる方、結構いらっしゃると思うんですよ。本を出すと、やっぱ自分の業界の中で圧倒的な差別化になるだとか、まあ、その業界の中での権威性を持てるだとか、やっぱ信頼につながるだとか、後々にもね、やっぱ形に残るものなので、今だけじゃなくって、時空を超えてね、後々にまで影響を与えることができる、そう、素晴らしいツールだと思うんですよね。やっぱその本から学ぶことっていうのもたくさんあるし、だから自分の思いとか、自分の経験だとか、知識だとか、そういったものを周りの人に広めたいなって思ってる方が、出版っていうのは、まあ、一つのね、集大成というか、目標としてやってらっしゃる方って非常に多いと思うんですね。ですよね。私自身も、まあ、ぜひとも出版は、チャレンジしたいって思ってるんです。だけど、なかなかその、ね、本を出すって書いちゃないんですよね。ねえ、でももう考えただけで いろんなハードルがありそうな。そうですね、もちろん文章を書くっていうこともそうですし、やっぱ出すだけじゃなくって、売れなかったら何の、ね、広がりにもならないし、利益にもならないので、例えばじゃあ表紙はどういうデザインがいいのかとか、厚みはどうだとかね、価格帯はどうだとか。まあ、いろんなことを決めて、この制作っていうのは、あるんですけれども、これにもね、多くの方たちが携わってくださるから、本って出版できるんですけど、
これ商業出版っていうのはその出版のプロフェッショナルの出版会社さんが全部プロデュースしてくれるんですよ、うん、だから売れるっていう、うん、ある程度の確証がなかったら、あ、ね、なかなか出版会社さんが、うん、そう取り扱ってくれないんですね。それを先生は初めての出版から今まで全部商業出版やってる、うん、なのでもう船山哲さんが書いたものは絶対売れるっていう風に思われてる、うん、それぐらいね信頼のあるものっていうことになるんですね。で、まあ、他にもねいろんな方法あって、今ねなんだオンラインの、ね、Kindle とか、はい、ね、うん、電子書籍、そう電子書籍っていう形もあったりとか、うん、あと自費出版っていうね形、うん、自分で費用負担してやるっていうこともあるんですけど、うん、やっぱ自分の持ち出しっていうのもすごく大きいし、はい、もちろんその電子書籍っていうのも素晴らしい、方法なんですけれども、うん、やっぱりその商業出版でした作品とそうでないものっていうのはやっぱり扱いとか信頼度ってまるで変わってくるんですよね、うん、ですよね、うん、でこの先生の商業出版にどういうふうに、持ってってるかっていう、で自分のビジネスとかどういうふうに世の中に広げてるかっていうのは一つの戦略としてやってらっしゃるんですよね、うん、はい、でビジネスには、成功する方っていうのがあるんですよ、うん、8パターンって言われるものですね、うん、それはビジネスモデルっていうのがあるんですけど、まあ、この方でやったらうまくいくよっていうのが、まあ、いろんな人たちがやったビジネスモデルの中でもこれは絶対鉄板っていうのが、うん、実は5つスタイルがあるで5つのモデル、はい、このうちの一つがこの出版モデルというものなんですよ、うん、で今私自身も自分のビジネスを広げるのに、うん、そのビジネスモデルを着々と一個ずつ進めていってるんですけど、うん、未だまだちょっとチャレンジできてないのがこの出版モデルなんですね。うん、で今回この先生のこう出版、商業出版するにあたっての、うん、そこまでの戦略だとか、うん、もう今日は発売なんですけど、発売前に3万部予約販売がもうできちゃってる。これもすごいですよね。すごいですよ。3万部ですよ、うん、1万部売れたらベストセラーって言われてるそうなんですけど、はい、まだ発売日前に3万部がもう売れちゃってるんです、うん、すでにそうで、なので1ヶ月前にもう重版が決まったんですよね、うん、重版っていうことは予定してた数が、売れちゃったんで、うん、もう1回すり直しますよっていう、うん、増版っていうことですね、はい、ところがそれも足りないのでもう1回増版が決まったんです。つまりダブル増版、はい、増版、うんうん、これねダブル増版を作る、ダブル重版を作り出せる人ってほぼいない。うん、うん、売れてきたっていうのは何度もあるんですけど、販売前にっていうのはですよね。これ販売前の話ですもんね。そうなんですよ。じゃあこれどうやったんだろうっていうのを、うん、私もそばにいて、うん、ずっと横で勉強させてもらっていて、うん、あ、なるほどなと思って、うん、ビジネスってすごい面白いなっていうふうに、うん、思っているんですよね。なのでそんなこう先生がこう、ね、業界初と言いますか、はい、やりだした方法なんかも、うん、まあ、この番組でもね皆さんにお伝えしていて、ビジネスもね活用していただきたいと思うんですが、はい、そのためにはそのまずね原本を見ていただいて、うん、あ、だからこの本ってそういうふうに重版がね重なっていくんだなとかっていうのを分かっていただけたらいいなって思ってます、うん、はい、ね、このぜひ手に取ってもらって直接ね、うん、これを読んで、うん、なので出版をねしたいなって憧れてる方、夢だなって思ってる方たくさんいらっしゃると思うんですけど、うん、まあそのやり方いろいろあると思うんですけど、やっぱ商業出版っていうのはものすごいこう本を出す人にとっては憧れと言いますか、うん、夢だと思うので、なんかそういうこともちゃんと学びながらやったらね、自分のその本って一つの作品ですし、うん、これの後々までずっとね残せるもの、形に残せるものってすごい貴重だなって思うんですよね、うんうん、なので
そんなね、やり方っていうのも皆さんにね、今後ずっとお伝えしていけたらなっていうふうに思ってます。はい、すごい、じゃあ貴重な、ね、情報を聞くことができる。うん、なのでね、発売前にダブル重版になったっていうことを踏まえて、ぜひね、ご応募いただきたいと思います。はい、ぜひ、また FM ギノワンの SNS とかでもいろいろ皆さんに、ね、はい、こう応募方法はここですみたいな、はい、告知していこうと思うので、はい、お願いします。お願いします。はい、コメント高保さんお願いします。はい、高保さんから、まあ、自費出版という方法もありますがっていうのもありますけどね。そうですね、そう、自費出版っていうのももちろんあります。はい、ただそれもね、かなり高額なんですよね。ね、やっぱり、ね、費用がかかっちゃう。あのね、私の妹が実は出版したことがあるんですよ。で、昔ね、ミクシーって SNS 流行ってた時代になんですけど、妹と、まあ、妹の嫁ぎ先の義理のお母さんとのエピソードを、当時ミクシーに、まあ、義母、あの義理のお母さん、ね、はい、のおお、当時ね、あの霊能力者のね、義母愛子さんっていう、はいはい、流行ってた時代で、その義母愛子さんの義母と、義理の母の義母をかけて、義母愛子伝説っていう本を出したで、とってもそのお母さんが、はい、こう、なんていうんでしょう、ユニークなお母様で、もうその妹とその義理のお母さんとのエピソードっていうのを、いつもこう日記帳に妹がよく投稿してたんですよ。それがめちゃめちゃ笑えるし、すごいこう、もうお腹抱えて笑ったりとかあ、こういうこんなのあったら本当にこういうしといたらめちゃめちゃ人生楽しくなるよねみたいな、はい、そんな内容をずっと書き綴ってたんですよね。それが、200話ぐらいまで行ったんですよ。すごい、そんなに、それがすごいこう評判になって、いろいろこう口コミで伝わってて、どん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 それが読みたくって、妹のその、ストーリーがちょっとこう、なんですか、フォーカスされたんですよ。で、講談社さんからそれをぜひね、出版しませんかみたいなお話があったんですけど、でコンテストがあって、コンテストに出して上位3人の方はその講談社さんの、特典で商業出版しますっていうものだ、で残念ながら妹は4位だったんですよ。だから商業出版にはならなかったんですけど、そういうコンテストに出させてもらって、しかも、まあ、ど素人なのに4位になったっていうことで、まあ、それはそれでもう妹の中では自分の結論が出たっていうか、ここまででいいと思ったんですけど、これそのまんまで4位だからって何もなしにするのは非常にもったいない作品だけど、まあ、規定でね、3位までの人が商業出版だから、はい、一部負担してやりませんかっていうお話をいただいた。で、まあいろいろ相談した結果、はい、じゃあ一旦でせっかくだからっていうことで、はい、妹も一部自分で費用負担して出させていただいたんですけど、その時の負担額は150万円だったんですね。でも150万円で本出せるって相当安いんですよ。で、もうそれが、2万部出されて、やっぱり重版のお声をいただいたんですけど、けど、まあ、なんかこれ以上なんか義理のお母さんのことをあんまり言うのもなって思って、ちょっと重版はお断りしてしまったんですけど、それぐらいに自費出版って150万が非常に安いという世界で、はい、なかなか難しいっていうのはありますね。なので、もちろん自費出版っていう方法はあるも、はい、そのコンサルとかね、私もちょっとお話聞いたことありますけど、自費出版のコンサル受けながらだと500万とか600万っていうね、費用がかかるっていうのもよくあるようなので、はい、ぜひですね、皆さんもその出版の、戦略っていうところではね、ちょっとまた今後またに皆さんにねお伝えしていきたいと思います。はい、はい、皆さんにもね、今日先週からずっと伝えてます、この捨てられた僕と母猫と奇跡
永山哲先生の、お話です。心に傷を負った2人が新たに見つけた居場所ですね、タイトルで出てます。ぜひですね、思いっきり泣きたい方、そして勇気をもらいたい方、もうゴーゴー絶好調でいきたい方、 FM 宜野湾ホームページの方まで お申し込みいただきたいと思います。はい、さあ、もうね6月も半ばになってきました。徐々に暑くなってきてますので、皆さんね、体調管理にはお気をつけてお過ごしください。そして毎月15日にはアセンティブの、リファラルマーケティングのオンライン体験セミナーがありますので、こちらはアセンティブジャパンのホームページからお申し込みください。はい、今日は月曜日、素敵な1週間の始まりです。1週間と1日、素敵、お時間を過ごしください。アメージングビジネス&スペクタクラーライフ、お相手は池田あゆみでした。また来週お会いしましょう。今週もいってらっしゃい。